わかったぞ、エルザ。エンチャントの真理がな。赤ん坊だったから、身内だったから失敗したのか。いや、そもそも人間への全人格エンチャント自体が不可能なのか。答えはノーだ。相性というものが大切だったのね。ドラゴンスレイヤーであり、エンチャンターであり、若くて流化しない体が目の前に現れるなんて。まさか。この時を待っていた。多少魔力は落ちるが問題ない。ウエンジ、新しい体、新しい人生、アイリーンは生まれ変わったわ。新しい私の体。そんな。左大腿部損傷、全身に打撲等の挫傷多数。でも問題ない、動くわ。何この胸、かわいい。今度は私がエルザさんを守ります。甘すぎよエルザ。鎧にエンチャント爆破。ダメージが低い。全属性耐性上昇、デウスコロナ。同じエンチャンターならもしかしたら私にもできるかもって思ったんです。ちょっと時間がかかりましたけど、私です、ウェンディです。エルザさん。ウェンディ、バカな。お胸が重い。私が押されている。分離エンチャント。体から私を引き剥がすつもりか。ええ、こっちの方が魔力は上ですから。何者？私の体返してもらいますよ。大きいお胸には憧れますけど、私はその小さい体で生きてきたんです。おのれー。